日本四国地方徳島県徳島市、佐古地区、佐古タスクフル川。佐古は、徳島県徳島市の町である。一番町八番町がある。ほとんどが、佐古地区、八番町の一部が、鴨名地区に属している。郵便番号は、一番町八番町が、それぞれ郵便番号770-0021-0028。2011年6月1日、徳島市の調査より、 徳島市中央部、都心地域の西に接す、佐古地区の中央を貫く、国道192号沿いに東西に細長く伸びた町で、中心街に近い東から1から8番町が並ぶ。ほとんどが佐古地区に属すが、8番町北西端の6番7番の、それぞれ一部は鴨名地区に属している。北東部を JR 高徳線、徳島線が通り、2番町に、 佐古駅がある国道192号及び国道と佐古駅を結ぶ徳島県道150号、佐古停車場線沿いに商業地が発達している。これらの幹線道路から離れると住宅地となる。西は増本町となっており、徳島県立中央病院、徳島大学病院、徳島大学増本キャンパス等が密集していることから国道の交通量は多く、 特に朝夕のラッシュ時は混雑している。南に、スケフル川で、南佐古と接す。南佐古も、佐古と同じく1から8番町が、それぞれの東西の位置は少しずれている。北は4番町までは陸続きで、北佐古に、5番町からは、タミヤ川で南や三町と接す。東に新町川で、南デラ東町に、西は陸続きで増本町などに接す。サとは、柳が国尾の、 地名の研究によると、一つの水流の岸が連続して、平地を作っているところ、阿波市によると山野で水がないものという。佐古地区は、近世以前には、悪井川の氾濫源で、洪水地に悪井川が、佐古川を流れ,流れ流域は水害にあっていたが、徳島城追記時に悪井川右岸に蓄定され、悪井川が流れてくることはなくなった。その後、 徳島から西に伸び吉野川中流域に、さらに伊予に向かう結ぶ街道沿いに、佐古町が生まれた。この街道は、伊予街道とされるが、個地図を見ると、現在の佐古六番町交差点により東では、伊予街道から南に枝分かれし助古川すぐ北を通る佐抜き街道沿いが、佐古町となる。佐古町は、徳島側から町目が区切られ、九町目までが五三家に入り、 その西にも玄悪一町付近の11丁目まで続いた。1870年には16丁目までに増えた。1880年から1881年に、かけ、佐古村の一部が編入された。1889年の市町村静志向では、徳島市に組み入れられ、徳島市佐古町となった。佐古町の北は、中級、下級藩市の武家地となり、単に佐古と呼ばれ、また、 周辺の農村と共に、佐古村に属した。武家地には、佐古町の北を併走する、小浦邸、大浦邸、台所邸、淡路町、佐古町東端から北へ伸びる邸不新町などがあった。徳島市市政施行により、佐古村から、徳島市北助小町となった。1935年に、佐古駅が開業し、その後は、駅周辺でも商業化が進んでいった。 1941年、障子が廃止され、町名と町名だけで呼ぶようになり、主要な裏通りや工事が独立した町となった。現在の佐古には、が並んだ。1964年、町割が再編され、新佐古町、中佐古町、上佐古町、佐古町、佐古町東佐古町と北助小町、増本元町のそれぞれ一部が、佐古となった。北助小町の本通りは、 坂となったが、北に広がっていた区域は北坂となった。生誕部分では、増本町から一部が編入された。1952年に、伊予街道が国道192号に指定されたが、江戸時代のままの細い道だったので、1953年の国民体育大会開催に合わせて拡幅された。徳島バス、徳島市営バス、ありがとうございます。